今シーズンからビアティ三重の指揮を取るのは、J リーグで監督経験がある三重郡川越町出身の樋口康弘監督です。今朝、ホームスタジアムのある桐蔭町で、新たに加入した8人の選手を含む27人の選手が、今年初めての練習を行いました。樋口監督は、J リーグ昇格というクラブの目標を達成できるよう、自分たちが胸につけているエンブレムにそれぞれ思いを込めて最初の練習に臨もうと声をかけました。積もった雪が残る中、選手たちは1時間ほど軽めのメニューでリラックスしながら体を動かしました。今年クラブ創立10周年を迎えたビアティ三重は、節目のシーズンで悲願の J リーグ昇格を目指します。そうですね、僕が、育ったこの桑名で J のチームを作れる可能性が自分たちの結果次第であるんで、もう本当に、楽しみですし、そこの思いを強く持って一日一日一試合一試合取り組んでいきたいなと思います。やっぱりこの地元に J リーグができることによって、三重県のサッカーがやはりもっともっと発展していくと思ってますので、そういう象徴となって我々ビエティンが引っ張っていけるようにしたいと思ってます。 JFL の開幕は3月13日で、ビアティン三重は朝日ガスエナジー桐蔭スタジアムで宮崎県のホンダロック SC と対戦します。